こんにちは、売れるカウンセラープロジェクトの北林です。今回はですね、集客につながるブログの書き方4つのポイントについてお話ししていきたいと思います。アメブロとかですね、でブログ書いてる方多いと思うんですけど、まあ、どういうことを 気をつけて書いていけば集客につながるのかっていうことをお話ししていきます。今回は基本的な基礎的な話ですね。まず一つ目が、専門のテーマ、カウンセリングテーマとか決めてる方多いと思いますが、専門のテーマに特化したブログを書いていくことがいいです。まあ、例えば不登校なら不登校のブログを書いていく、恋愛とか復縁であれば復縁のブログを書いていく。特に何も決めずに、まあ、何でも書くってことじゃなくて、ご自身がお仕事としている専門のテーマに特化したブログを書いてください。それからですね、ブログの名前、アメブロだと大きい表題ありますよね。何々のブログみたいな。でその表題にはカウンセリングテーマを入れる。例えば不登校だったら不登校を解決するための何々ブログとか、まあ復縁だったら復縁するための何々何々とかっていうようなカウンセリングテーマを必ずブログの大きい名前、ブログの大きいタイトルですねにしっかり入れていただくのがいいと思います。これは検索とかに有利に働くので必ず入れる方が良いです。それからですね、3つ目ですね、書く内容についてなんですけど、これはユーザーに有益な情報を書く。これ分かりづらいかもしれないんですけど、まあ、読者さんですね、読んでる方が欲しいと思う情報っていうのを書くようにしてください。有益なっていうと、例えばカウンセリングの案内とか、何ですかね、お得なカウンセリング情報みたいなのを流しちゃう人もいるかもしれ、書いちゃう人もいるかと思うんですけど、そういうことじゃなくて、例えば不登校であれば不登校がどうやったら解決するのか、不登校の、まあお子さんをお持ちのお母さんお父さんがすればいいことっていうようなこととか、そういったことをしっかり書いていくのがいいです。あと、不登校に必要な情報、不登校なら必要な情報、あとそれから簡単にできることですね。ちょっとこれ手軽にやってみれることですね。手軽にやってみてて、なんかちょっと変化が見られるようなこととかっていうのを書いていくといいと思います。そういうのをしっかり書いていくといいですね。あと、4つ目なんですけど、カウンセリングテーマに関係ないことは書かない。これは必ずしもまあこうではないですけど、できるだけまあカウンセリングテーマ、専門的なことを書いてもらって、あと何ですかね、今日は何々食べましたとか、そういったことばっかり書くんじゃなくて、できるだけカウンセリングテーマに特化した内容を書いていく方が収益につながりやすいです。たまに書くんだったらいいんですけど、今日は何々食べましたとか、今日はどこどこ行きましたとか、そういうことばっかり書いてしまうと、まあ、その実際に不登校だとか、まあ、自分が鬱だとか、そういう専門性を歌ってるんであれば、そういう人がなかなか集まってきづらくなるので、カウンセリングテーマに関係ないことはできるだけ書くことは少なめにした方がいいと思います。はい、今回はカウンセリングのですね、集客につながるブログの書き方についてお話ししてきました。まあ、基本的なことですが、これに沿ってですね、ブログを書いていくと集客しやすくなってくると思いますので、ぜひ書いてみてください。あと個別にですね、質問がありましたら、説明欄に LINE アット、それから LINE アットのですね、URL、LINE アットのアカウント載せてますので、そちらから個別に質問いただければご回答させていただきます。あとホームページの URL も載せていますので、そこからですね、メール等で問い合わせいただければ、ご回答させていただきます。はい、ここまでご視聴ありがとうございました。